はあ、私どうしていつもこうなんだろう。これじゃあ炭治郎に嫌われちゃうよ。カナオ、元気ないわね。どうしたの？しのぶ姉さん、実は私、炭治郎を前にすると緊張で上手におしゃべりができないの。こんなんじゃいつか呆れられちゃうんじゃないかって心配で。なるほどね。実は私も少し悩んでいて。え？姉さんも？私の場合は富岡さんを前にするとどうしても余計なことまで言ってしまって、それもこれも富岡さんがかっこよくてドキドキしちゃうから、それがバレないようにした結果なんだけど。それは姉さんなりの照れ隠しだったんだ。さっきも気まずい空気になっちゃって。姉さんも悩んでたんだね。ええ、誰か経験豊富な人に恋愛のアドバイスをもらいたいわね。そうだね。でも経験人数なんて聞くわけにいかないし。そうだわ、カナオ。そんな時はこの薬の出番よ。これは？私が開発した経験人数が可視化される薬よ。そんな薬どうやって？細かいことは気にしないで。さあカナオ、この薬を飲んで経験豊富な人を見つけましょう。わかった。あら、早速カナオの頭の上に数字が浮かんできたわ。1ね。うんうん、やっぱりカナオには炭治郎くんだけなのね。姉さんも水柱様が初恋のはずだから数字は1のはず。え、カナオどうかした？ううん、なんでもない。姉さんってばいつの間に水柱様じゃない人とも恋愛したことあるの？とても気になるけど聞けない。それじゃあ他の皆さんの経験人数を見に行くわよ。今日はかなえ姉さんが神主さんとお茶屋さんに行ってるはずだから、私たちも行ってみましょう。うん。神主さん、かなえ姉さん。あ、しのぶちゃんにかなおちゃん。あら、二人ともどうしたの？近くまで来たから寄ってみたの。あー、かわいい二人に会えて私とっても嬉しいわ。さあ座って座って。いえ、顔を見に来ただけですぐ帰るので。あら、そうなの？残念だわ。恋柱様の経験人数は5か。さすが恋柱様、経験豊富なんだな。恋柱様になら素敵なアドバイスがもらえるかも。カナオちゃん、私の頭に何かついてる？あ、いえ、なんでもないです。いけない、つい目線が上に行っちゃってた。カナオったら分かりやすいわね。でもまあ仕方ないわよね。突然頭の上に数字が見えるようになったら見ちゃうはずだわ。いえ、そんなことよりカナエ姉さんの数字は。あの、私たちそろそろ行きますね。ゆっくりしていけばいいのに。今度ゆっくりご一緒させてもらうわね、カナオ。うん、今日は失礼します。わかったわ、また今度ね。カナオ、姉さんの数字見た？うん、見た見たけど、10って何かの間違いじゃないのかな。間違いなんてありえないわよ。カナエ姉さんってピュアだし、風柱様以外と恋愛したことないと思ってた。まとめるとみんなの経験人数は、カナエ姉さんが10、恋柱様が5、しのぶ姉さんが2。なんだと？古城の経験人数が1人。富岡さん、いつからいたんですか？というかまさか今の話聞いてました？二人の後ろ姿を見かけたから声をかけようとついてきたんだが、話しかけるタイミングを失ってしまって。そんな、すぐに声をかけてくださいよ。そんなことより胡蝶、経験人数が二人ってどういうことだ？それ以外にも付き合ってる奴がいたのか？え、神主の経験人数が5だなんて、俺は信用しない、信用しない。イグラさんも？カナエさんが10だと、一体どこのどいつだ？品塚川さんまで？
皆さん聞いてらしたんですか？皆さん落ち着いてください。これはですね、カナオの経験人数だけ言っていなかったみたいですけど。炭治郎もいたの？ごめんカナオ、俺も気になって盗み聞きのようなことをしてしまった。それでそのカナオの経験人数って。カナド！世の中にはな、知らない方がいいこともあるんだぜ。バジバジラ様、姉さんの経験人数を聞いて相当ショックなんだろうな。俺は甘露寺の口から直接聞かなければ信用しない。課長、もう一人の相手は誰なんだ？教えてくれ。ちょっと皆さん、落ち着いて私の話を聞いてください。私たちは今、恋愛経験人数が可視化する薬を飲んで数字が見えましたが、この数字には片思いをしたりされたりの人数も含まれているんですよ。はあ、経験人数って親密になった数じゃねえのかよ。違うに決まってるじゃないですか。そんなプライベートな数値が可視化したら大変ですよ。そうだったんだ。私もてっきり親密になった人数かと思っちゃった。俺はそんなことだろうと思っていたぞ。甘露寺がそんなに何人とも親密になるなんてありえないからな。カナエ姉さんの10という数字はきっと片思いされた数がほとんどですね。確かに姉さんすごくモテるもんね。それなら納得。品須川さん、姉さんがお付き合いしたのは品須川さんが初めてですから、安心してくださいね。別に元から何も気にしてねえけどな。そんなこと言って、さっきはこの世の終わりみたいな顔してたじゃないですか。してねえよ。炭治郎くん、カナオの数字は1ですからね。何も心配いりませんよ。本当ですか？よかった。ちょっと姉さん、でもカナオ、どうして他の人の恋愛経験人数なんて見ていたんだ？それは私が炭治郎の前だと緊張しちゃうから、経験豊富な人にアドバイスをもらおうと思って。なんだ、そんなことなら俺に直接言ってくれたらよかったのに。カナオはそのままでいいんだよ。緊張だって少しずつ慣れてくれれば大丈夫だから気にしないで。炭治郎ありがとう。初めから素直に炭治郎に相談すればよかったね。うん、俺に何でも話してくれ。課長はなぜ他の人の恋愛経験人数を見ようと思ったんだ？私ですか？私は富岡さんを前にするとつい余計なことを言って変な空気になってしまうので。変な空気？そんなことがあったか？富岡さんは何も感じていなかったんですか？別に気にしたことはない。むしろ胡蝶といるときは居心地が良くて楽しいんだ。楽しんでくれてたんですか？結局私たちは最初から悩む必要なんてなかったみたい。今度からは不安になったらまず炭治郎にちゃんと相談することにしよう。今日のお話はどうでしたか？コメント欄にぜひ書いてくださいね。